マイナーな神アニメ教えます。ということで今回は死ぬまでに絶対に見てほしいマイナーな神アニメ15作品を厳選して紹介していきたいと思います。今回紹介する作品はもっと評価されるべきそんな名作を15作品選んできたんで、ぜひ最後まで見てこれから見る作品の参考にしてみてください。それでは本編です。1作品目、心コネクト。この作品は同じ部活動に所属する男女5人の魂が入れ替わるという超常現象をきっかけに物語が動き出す学園青春作品になります。この作品はキャラクターの心情がものすごく丁寧に描かれているところが心コネクトの大きな魅力で、人間関係において表面的にはうまくやっているようで心の奥でいろいろな思いを抑えている、そんなキャラクターの心理描写が本作の特徴です。文献部のメンバー5人はまさにそんな感じで、風船カズラを引き起こす超常現象によってそれぞれの悩みやコンプレックス、その内面のぐちゃぐちゃした部分をうまく描いているんですよね。パートによっては後味が良くないところもあるんですけど、その要素自体も見ていて飽きないですし、続きの展開が気になって一気見してしまえるくらい面白い作品になっています。繊細な人間描写から作品が好きな方や続きが気になってどんどん見れるアニメが好きな方はおすすめです。2作品目、花咲くいろは。この作品はアニメーション制作会社PA ワークスにとっては単独制作したアニメとしては今作が初の完全オリジナル作品でありながら、 PA ワークスの代名詞のお仕事物の原点とあるそんな作品です。映画化もされた名作なんでこれは間違いないかなと思います。今作品は祖母が経営する温泉旅館に住み込みで働くことになった主人公が個性的な従業員に囲まれながらも様々な経験を通して成長していく青春お仕事作品になります。主人公が今までとは全く違う新しい生活を始めるところなんかは新鮮味もありますし、見ていて爽快感があります。それらの要素は辛いことでもあって、辛くてもめげてもくじけても泣きじゃくっても明日は来る、そんな状況下で働きたいと懇願し頑張っていく主人公の姿には胸を打たれるんじゃないかなと思います。そんな感じでストーリーの内容がしっかりしている分じっくりと見て楽しめる作品なんで、 PA ワークスのお仕事もの作品が好きな方や青春作品が好きな方にはおすすめです。3作品目、絆イーバー。今作品は絆によって結ばれた痛みを共有するシステムを搭載されてしまった7人の少年少女たちの葛藤や友情を描く青春群像劇になります。この作品の魅力はキャラクター同士の人間関係の変化や過去の傷を乗り越えるそういった姿が描かれるところで、この作品の青春を感じさせるような雰囲気感が魅力的に感じられます。アニメーションの方もかなり良くて、作画としては細かい描写も全力投球のアニメーション制作会社トリガーらしさがにじみ出ていて、作画面でも見応えがあって良かったです。作品の要素としては恋と夏と葛藤と友情と青春を詰め合わせたそんな爽やかな作品が好きな方にはおすすめです。4作品目、ホワイトアルバム2。この作品は軽音楽同好会に所属している主人公北原春樹が学園祭に向けてメンバー集めをしていく中で、学園のアイドル小木曽節さんと音楽家としての才能を持った美少女トーマカズサと知り合って3人の青春の日々が描いていく青春恋愛作品になります。この作品は青春に揺れ動く2人のヒロインと主人公の三角関係が中心的に描かれるそんな作品なんですけど、それらの様子がいい意味でも悪い意味でも心に残る作品なんで、青春恋愛作品が好きな方にはおすすめですし、この作品はゲーム原作の作品でアニメの方では高校生編が描かれるんですけど、その続きがゲームの方でも楽しめるんで、アニメでこの作品にハマった方はぜひともねゲームの方もチェックしてみてください。5作品目、イエスタデイを歌って。この作品は新宿にほど近い施設遠征の小さな町で悩み迷いながらも懸命に生きる4人の男女の姿を描いた青春群像劇になります。この作品の魅力はリアル感のあるキャラクター造形で、作中ではキャラクターの言葉には出ない感情を表すそういった描写はすごく良くて、伝えたいけど伝えられないそんな気持ちを様々な形で表現していて、それが好印象です。アニメーションの方もこの作品の舞台設定が2000年代ということもあって、見ていて懐かしさが感じられる建物などの背景描写は懐かしさも感じられて最高です。あとは四角関係で紡がれる恋愛模様の行方はこの作品の大きなテーマでもありながら魅力となっています。青春群像劇が好きな方やリアル感のある作品が好きな方にはおすすめです。6作品目、無再現のファントムワールド。この作品はファントムという妖怪を対する主人公やヒロインを中心に描く学園異能ファンタジー、そういった作品になります。アニメーション制作会社京都アニメーションの丁寧な作画で魅力的なヒロインのボディラインをうまく描く、そういった刺激的な描写からキャラクターデザインにもこだわりを感じるところは王道の萌えアニメとしてすごくいい要素です。ツンデレ、お姉様、妹キャラなど様々な属性のヒロインが魅力的ですし、全体的に一夜完結のストーリーが多いんでテンポよくストーリーが進んでいくところも今作の魅力かなと思います。重いストーリーはほとんどなくて、正直決め手に欠けるところもあるかなと思うんですけど、この当ジャンルが好きな方にはおすすめしたいそんな作品です。7作品目、彼方のアストラ。この作品は多感な少年少女9人が宇宙でサバイバル生活を送りながら絆を深めていく SF サバイバル作品になります。この作品はアストラ号の仲間たちの絆が大きな魅力なんですけど、その他にも宇宙ならではの危険な謎がふんだんに散りばめられた怒涛のストーリー展開が見どころで、それらの要素の上にこの作品の大きな魅力である伏線回収が鳥肌もです。作品のジャンルとしても青春やギャグ、ミステリーなど様々な要素が詰め込まれているそんな作品なんですけど、かなりコンパクトにストーリーがまとめられていて一気見しやすい作品なんでおすすめです。8作品目、ジャストビコーズ。この作品は最近だと怪奇少女や Do It Yourself、 久保さんはモブルサナイを制作したパインジャムにとって初のオリジナルアニメ作品になります。桜草のペットの彼女や青春メタルシリーズを手掛けた鴨志田はじめ先生、月曜日のタワーを手掛けた日村奇跡先生、この二人がそれぞれ脚本、シリーズ構成、キャラクター原案を担当して制作されたオリジナルアニメです。この作品は父の転勤に伴い福岡から4年ぶりに神奈川に戻ってきた高校3年生の主人公が2学期の終業式の日に中学時
代の親友と密かに思いを捨てたヒロインと再会するところから始まる青春群像劇になります。この作品は高3の冬という進路であったり受験であったりでお互いが微妙な繰り返になるそういった時期を舞台にした青春群像劇ということもあって、作中のキャラクターがそれぞれ異なる片思いを抱えていて、その複雑な関係性がどう展開していくのか目が離されない、そんな魅力的な作品になっています。作中のキャラクターが連絡の手段に LINE を使っていて、そういった嘘も現代の高校生のリアルさが感じられて、その他にも学生だったら共感できるような要素や学生じゃない方でもこんなことあったなと思い出せる青春要素がたくさんあって、そういった共感できる描写がかなり魅力的に映ります。そういった学生の方や学生じゃない方も高校生の思い出に触れられる、そういったセンチメンタルな気持ちに浸れる作品なんで、この手のジャンルが好きな方にはおすすめです。9作品目、教会の彼方。この作品はヨウムと呼ばれる普通の人間には見えない化け物とヨウムと戦う異能を持った人間である異界士がいるという世界観で、人間とヨウムのハーフである半妖の主人公と呪われた一族の末裔である異界士のヒロインを中心に描いたダークファンタジー作品になります。序盤の展開として2人は敵対してるんですけど、徐々に惹かれ合っていき、そこから世界を揺るがすヨウム教会の彼方との戦いに立ち向かう展開が魅力です。アニメーション制作会社京都アニメーションの作品では珍しい戦闘作画が見応えがありますし、今作品は楽曲の魅力もある作品なんで、そういった要素も魅力的です。今作品は全12話で比較的短い構成なんですけど、十分楽しめる作品ですし、劇場版もあるんでそちらも合わせて楽しめる作品です。キャラクターの可愛さや独自性の強い世界観と設定が魅力の作品なんで、そういったジャンルが好きな方にはおすすめです。10作品目、花山田。今作品はよさこいに青春を捧げる女子中学生たちの活動を描く青春作品になります。この作品はメインキャラクターがよさこいを通して成長する、そういった姿が魅力的に映れますし、よさこいというユニークな要素を題材にした作品なんで、見ていて新鮮な気持ちになれるそんな作品です。アニメーションとしても美しい背景描写や綺麗な色彩表現が印象的で、それらの要素はまさにエモい気持ちにさせるんでおすすめです。かけがえのない仲間たちと共に成長していきながら日々を駆け抜けていく青春要素や、平凡な主人公が立派に成長していくサクセスストーリーが魅力的な作品なんで、この手のジャンルが好きな方にはおすすめです。11作品目、デカダンス。この作品は荒廃した世界を舞台に超大型移動要塞デカダンスと未知の生命体ガドルとの戦いを描く SF アクション作品になります。この作品の要素はあらすじの通り、 SF ジャンルの一つの文明が崩壊し人類が絶滅しかけている終末もので、 SF 作品が好きな方には特におすすめな作品です。アニメーションの方もクオリティが高くて、特に戦闘作画がかなり見応えがあります。未知の生命体ガドルとの戦いが空中を飛び交うキャラクターのキレッキレなアクションで描かれて、一夜から心をつかまれると思います。そしてこの作品の大きな魅力である終わりなき戦いの中で描かれる人間ドラマがすごく良くて、夢を見る少女と夢を諦めた男の物語は素晴らしいものを立っているんでおすすめです。12作品目、あの夏で待ってる。この作品は映画制作をしようとする主人公と仲間たちが過ごす特別な夏休みを描いた青春ラブコメ作品になります。本作は主人公とヒロインを中心とした甘酸っぱい青春素が魅力となっていて、田舎ならではの雰囲気感に夏を感じる情景描写、そして普通のラブコメではなく SF ファンタジー要素も感じられるそんな作品ということもあって、新鮮な気持ちで見られます。 SF 要素のある作品や青春恋愛作品が好きな方にはおすすめです。13作品目、神様のメモ帳。この作品は高校生の主人公がニート探偵アリスのニート探偵事務所の面々がその周辺や繁華街で起こる様々な事件を解決すべく奔走する姿を描いた作品になります。全体的に一話完結でストーリーが展開されて、前は人のつながりがなく人間ドラマとしての要素が色濃く描かれていて、それが本作の魅力となっています。様々な事件をメインキャラクターが解決しながら心の成長を描いていく、そういったところなんかは魅力的に映りますし、事件のテーマとしてはドラマっぽさも感じられるんで、最近アニメを見始めたそんな方にもおすすめです。14作品目、恋は雨上がりのように。この作品は冴えないファミリーレストランの店長に恋する女子高校生の恋愛模様を描く青春恋愛作品になります。ちょっと変わった感性を持つ女子高校生とごく普通の中年男の不器用な恋愛模様を描いたファンタジックでユーモラスな恋愛ストーリーは新鮮味があって魅力的です。この作品は年齢差のある恋というメインテーマだけにとどまらず、作中のキャラクターの人間関係や夢と挫折、再起といった物語がリアルに描かれているところがこの作品の魅力です。アニメーションとしても綺麗すぎる演出や繊細な心理表現が印象的で、この作品はもっといろんな人に評価されるべきその作品かなと思います。15作品目、ビビーフローライターズソング。この作品は歌姫 AI ビビーが未来に起こる人類と AI の戦争を食い止めるために相棒の AI と共に100年の旅に出るオリジナルアニメ作品になります。本作は人間と AI を意識的に区別して描いていて、その境界線が一つのテーマになっています。本作は13話という話の中に AI と人間の共存やビビーの歌でみんなを幸せにするという使命達成の自己実現という複数のテーマが混在していて、それがこの作品特有の魅力になっています。その他にも歌がテーマになっているだけあって、本作は作中で歌われる歌のクオリティがとても高いところも良くて、歌のクオリティが高いと作中の解像度が増して物語に没入しやすくなるんですごく良かったです。こういった SF ものや歌をテーマにした作品が好きな方は間違いなくハマると思うんでおすすめです。以上が死ぬまでに絶対に見てほしいマイナーな神アニメ15作品になりました。いかがだったでしょうか。今回動画で紹介した作品の他にももっと評価されるべき作品もあると思うんで、皆さんの感想やおすすめの作品などあればコメント欄に書いてみてください。この動画が良ければチャンネル登録高評価お願いします。それではまた
次回の動画でしましょう。バイバイ。